今日のパチシューのゲーム屋さんは不気味なテレビ番組を見てしまった2人、アマンダっていう子が出てるんだけど、何やらまた事件の予感。アマンダって一体何者なのかな。皆さんどうもパチシューです。ちゃシエル、もうそれいいって、吸うのいいって、もう毎回吸ってるって。日課なんだから邪魔しないでよ。もう毎回吸ってるって、皆さんどうもシエルです。今日早口だね。今日はテレビアニメを見ましょうね。え、なんか好きなのあんの？シエル、見たいのあるってこと？ある、あるある、ポチッとな。良い子のみんな元気？アマンダだよ。今日は何して遊ぶ？次ハギオくん。そうだな、今日は何して遊ぼうかな。聞いてんだよこっちが。え、私が聞いたのに？なのに聞いてんだよこっちって。あはははは、面白い。ウサギが飛んでるな、後ろに。よし、今日はウサギを捕まえる遊びをしよう。やろう。倒せー。食べちゃおう。倒しちゃダメだよ、捕まえるって言ったじゃん。うわー、今日もダメだこれは。え、何今のアニメ？ね。いや、ねじゃなくて、シエルが見たかったアニメ今の。面白いね。いや、面白いねじゃなくて、シエルが見たかったアニメ。違う。え、違うよね。何あの不気味なアニメ。今のアニメが不気味だなって思ったら、チャンネル登録と動画の高評価、コメントで不気味ってコメントしてね。あー、昨日のアニメ何だったんだろうな。まあいいや。シエル、シエル、シエル、うん、遊びに来たよ。おかえり。おかえり。あ、帰ってきてはないけどね。ただいま。いや、寝ぼけてるね。おかえりとただいまが寝ぼけてるよ。おーおーおおじゃなくて、寝ぼけてるって。あー、バナナください。ずっと寝ぼけてんな。あ、じゃあパチ君も来たし、今日こそテレビ。あー、昨日見られなかったやつ。うん、見てみるか。よい子のみんな元気？よい子のみんな元気？アマーダだよ。今日はどこに来てるんだっけ？今日はね、温泉宿に来てるよ。わあ、温泉宿、スギハギから水が入り込んじゃうかもしれない。そうだね、そうなると面白いね。じゃあ早速見ていこう。そうだね、見ていこう。こっちだよ。ここはラピスラズリーっていう高級なところだよ。わあ、すごい。家族風呂の中に部屋があるよ。ラピスラズリーの間のラピスラズリー風呂。お風呂の床が全部ラピスラズリーで埋められて、すごくヒーリング効果があるって。ヒーリングって何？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 ああ、ここは露天風呂だよ。景色がいい。景色がいいかな。いいね、景色が。あ、入っちゃおうかな。どうしようかな。ということで、今日はこの辺でバイバーイ。え、何今の？また昨日のじゃん。なんか癖になってきたね。いや、ちょっと癖になるんだけど、古い映像だしさ、昔の番組みたい。まあそうだね。え、ていうか近くの温泉宿じゃなかった？この前の森からこっちに近寄ってきてない？気のせい。知識過剰だな。あの温泉宿は有名なんだよ。まあそうか、みんな言ってるか。まあ気のせいか。気のせいだよ。みんな、アマンダだよ。え？え？みんな、友達の家に遊びに来たよ。シエルんちの目の前じゃん。なんかナイフみたいの持ってたし、目が赤かったよ。ちょっと確認しろ。行こう。いないか。まあ、いるわけないか。何だったの今の映像。怖い。ドキッとした、ゾワッとした。いや、ちょっと怖いよね。不気味じゃない？何あれ。いない、いないよ。まあでもテレビ番組だから、たまたま撮ってた可能性もあるよね、ここでね。いや、まあね、そうだよね。ああ、そんなことしてたらもう夜になっちゃったよ、シエル。俺帰るね。わかった。じゃあね。帰るの？帰るよ。じゃあね。ああ、帰るんだ。え、帰ってほしくないの？怖くない？そうだね、怖いよね。なんかやっぱさ、ああいう怖いテレビとかって見るとさ、一人で寝れなくなるって怖いよね。ああ、もうこさえた。自分家じゃなかったからって。
自分家だったら泊まらせてとかすぐ言うくせに。怖いよね、やっぱ。間から覗くなよな。はあ、怖いけど寝るか。寝てしまえばいいよな。そうだよな。今日の餌食はこの子か。痛い。高いんだよ。うん、どこかな。わあ、動物がいる。言わないでね、君たち。まあ、いっか。さあ、今日もシエルんち行ってみるか。なんか不気味だったしな。ちょっと様子見に行ってみるか、一応ね。え、ドアが開いてる。どういうこと？シエル、シエル、いないの？ドアいるわけないか。シエル、いないな。え、何？どこ行っちゃったの？上かな。シエル、いないの？お、いないな。え、どこ行っちゃったんだろう。え、ウパルコルナ知ってる？知ってる。やったのみんな、元気？な、またテレビが勝手についた。やったのみんな、元気？アマンダだよ。今日はこの子を捕まえたよ。助けて、バズ君、助けて。あ、ちょ、喋んないで、喋んないで。マイク入っちゃったか、テレビに入っちゃう音。そっか、ごめんね。助けて。シエルン捕まっちゃったんだ。やっぱあいつ本当に来てたんだ。助けに行かないと。森の先の東の先の角を曲がった3つ目のとかって言ってたな。あ、また武器持ってこう。確かシエルンここに武器を入ってないな。シエル、いや適当に持ってこう。あ、ここか。よし行こう。一応シエルン家に落ちてたピストル持ってきたから、これで。シエル、アマンダ、おい、まだ！ちょっとやめろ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 。うー、君誰だよ。撃つぞ。まだ、君、良い子のみんなじゃないの？良い子じゃないだろ、アマンダが。っていうか、どっちかっていうと。何やってんの？悪い子め。いやいや、悪い子はそっち。ねえ、シエル。大丈夫、シエル。怖かったよ。早く早く、早く。早く出た方がいいよ。早く早く。銃をやめてって言ってるでしょ。撃つぞ。弱いなこいつ。ねえねえねえ、ちょっと待って、落ち着いて話を話を。アマンダスラッシュ。落ちるなら落ちろよ。落ちるなら落ちてよ。アマンダスラッシュ。穴埋めてね。うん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 。アマンダスラッシュ。頑張れ、頑張って、アマンダ。シエル、ふてくされちゃったよ。なんかかわいそうになってきたよ。やめようよ、銃は。それどこで拾ったの？シエルんち。え？シエルんちに落ちてたけど。落ちてた？うん。銃が？うん。なんて物騒な家なんだよ。いや、自分ちだよ。え、ねえ、アマンダ。はい。え、ねえねえ、君、テレビから出てきた魔物みたいな、化け物みたいな感じ？誰が化け物だ？でもなんかそういう呪いみたいな感じでしょ？お化けみたいな。何があったの？話を聞かせてよ。かわいそうに。アマンダは昔は人気者のアニメキャラクターだったの。でもそれが視聴率が落ち込んできて。なんて？視聴率が落ち込んできて。言いたくないのかな。視聴率が落ち込んできて。あー、やめて。よい子のみんな、そんなこと言っちゃダメだよ。みんなに見てもらえなくなっちゃったってことだね、時間が経つにつれて。それで子供たちを呪ってたんだね、ああやって。なんで見なくなったのって、寂しくて。まあ確かにね、それはちょっとかわいそうだけど。みんなが見てくれないとアマンダいい子になれない。そうだな。よし、わかった。シエル、ここはみんなにチャンネル登録と高評価でアマンダをいい子にしてもらおう。そうだね、そうしよう。みんな、チャンネル登録と高評価でアマンダをいい子にして。アマンダいい子になった。あ、シエル、目の赤い色が変わったよ。普通の色になった。本当だ。アマンダ可愛いね。お
本当？愛してくれる？まあでも一応呪いの類だからね、シエル。だったらいいところあるよね。いいところ。アマンダみたいな子がいっぱい住んでるところがねあるの。ちょっと紹介してあげるから一緒に行こう。あるよ。あるけど連れてくの？余計なこと言わない。余計なことだよ。はいはい。なんか怪しい。怪しくない怪しくない。もうめちゃくちゃ楽しいところだから。よし行こう。お、来た来た。ライコちゃん、ユキンコちゃん、スマコちゃん、今日みんな一緒にいるんだ。なんだっちゃ？ちょっとさ、お友達連れてきたの。お友達っちゃ？アマンダ入っていいよ。ここのアパートまだ空き家がいっぱいあるからさ、ここ住んでいいから。アマンダ、うちのそばだし。かわいいっちゃ。じゃあ3人ともアマンダよろしくね。仲良くしてね。ちょっと待って、怖いかも。怖いかも。こっちへおいで。やれ。よし、帰ろうシエル。おおおおって言ってた。わあ、大変だな。いいのかな。まあまあいいでしょ。大丈夫大丈夫、仲良くできるよ。それにしてもなんか忘れてる気がするな。なんか忘れてるような気する？まあいいんじゃない？アマンダ、まあいいか。僕のこと忘れてるよ。コメント読みのコーナー。パチパチパチ。シエルがアイドルになったら絶対押すだって。やった、アイドルデビューしようかな。推し活してくれる？しないよ俺は。マネージャーしてくれる？しないよ俺は。じゃあやめよ。パチシューのゲーム屋さんはご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。出演者の情報は概要欄を確認の上、フォロー、チャンネル登録よろしくお願いいたします。